ニュースポストセブンです。セレブ夫の堂々不倫です。神田うのさんの夫で大手パチンコチェーンを経営する西村拓郎氏の不倫現場をキャッチしました。7月中旬の夜9時、都内の高級住宅地にある焼き鳥店から出てきた2人、表通りでタクシーを待つ間、女性が両手で西村氏の肩を抱くようにして身を寄せると、西村氏もこうするようにそっと背中に手を回し、人目をはばかることなく肌を寄せ合いました。その後2人は都内の一等地に立つ西村氏の自宅である超高級マンションへ。日付が変わっても女性がマンションから出てくることはありませんでした。